どうも、ガロです。お願いします。ということで、今日も将棋ウォーズやっていきましょう。ということで、10秒将棋ですね、やっていこうと思います。いや、実は、ため撮りになってるんですけど、もう、しょうがないです。で、さっきね、ちょっと風がきついって言ってたんですけど、お風呂入って上がったら、ちょっとマシになったんですよ。で、まだちょっと鼻詰まってるし、喉もおかしいんですけど、さっきよりはちょっと聞きやすいかなということで、今日、2本目じゃないか。今日5日かな？今日3日なんですけど、実はね。3日なんだけど、5日の分の動画を撮っております。はい、ということで、やっていきましょう。お願いします。よし、来た。あなたが後手です。はい、相手の得意戦法、右玉。対局開始。いいですね、右玉。よし、じゃあ、相右玉やっていきましょう。はい。歩み良くなるかどうか分かんないけど、とりあえずね、やっていこうと思います。おー、もう肌から右玉する気満々ですね。角交換をしたくない右玉党ですか。多分これ角道開けてくる、ですよね。先取っといて、でこれ多分右玉したいんだろうから、もうなんか出だしがもう完全な右玉なんで、これだったら6六歩から6七銀型に組み替えていきたいですかね。端はもう仕方で右玉してもらいましょう。はい、どっちに来るかな。それによってちょっと指し手を変えていくんですけど、1、2、3、もう一回つきましょうか。多分右玉だと思うんですけどね。で今回は、風車右玉、角交換してるから微妙だけど、6六歩型の右玉でいきましょうかね。でこれで、そっちに上がってくるんだ。5六銀から、7七桂を跳ねて6五の視点を狙っていくっていう流れになるんですけど、そんな一歩交換したいかったかな。これで飛車回って。これで左に来るなら左に来るで別に2四に銀いるけど、まあって感じですかね。1、2、3、これ角打つと、ちょっと嫌なんじゃないかな。金上がり6三金とか上がってくるのは7七桂跳ねといて、7五歩に6五歩ってつけるのがこっちの主張ですね。これもいっちゃいましょうか。で同歩同桂、同歩同桂同桂同銀同銀同飛車さばけるんで、だから同桂とくると。でここで同銀は同歩で同桂であんまり意味ないんで、同桂ですね。でここで放置してくると思うんですよ。取ってくるんだ。取ってくるなら普通にさばきましょうかね。これ結構きついと思うんだけど、どうなんだろうな。これあと角ぶったぎって7二銀もあるんですよね、実は。結構きついと思うんですよね。この歩打ちもこれも取っちゃうっていう手も全然あるんで、取っちゃうか。取っちゃいましょう。で同金同飛車だったら多分6二の銀打ちとか金打ちが受けづらいと思うんですけど、歩でも歩とか打つのは7二金とか打つ手もあるし、でこれはあと歩打ちもあるんですよね。これ単純に歩で。であとは歩になって3四桂とか打っとけば大体寄ってると思うんで、さあどうですかね。角打ち、この角打ちは明らかに角ぶった切りから2五桂を狙ってる感じなんですけど、一応3八玉って引いといてとりあえず大丈夫なんで、3、4、5、どこまで決める。7、8、打っちゃう。打ったのは微妙だったかもしれない。打ったら微妙だったかも。一回なっときますか。分かんないんで。打ったの微妙だったかな。次一応5三竜ってやっとけば、4四銀石とかあるし、で、そう切ってくる分には、こっち寄らないんで、大丈夫ですね。どこ逃げてもつまらないですけど、ここが一番寄せにくい形ができるのかなと。で、あとは6六角とか、打つ手もあるし、4、5、6、7、こういうの意外とこうやってやると何もせずに桂成りは王様落ちといてとりあえず大丈夫なんで、で角逃げると4四金で詰みなん で何もしないのも4二銀打ちとかあるんで、これは大丈夫そうですね。これが受けにくいと思います。
3四玉ってやったら4四金から詰みで、あとはどうやって受けるんだ、5五銀、うん、それは金打ちですね。ありがとうございます。2、はい、これは詰みですね。はい、ありがとうございます。まあ、ということで2局目やっていきましょう。いやー、とりあえず1局目勝ててよかったですね、うん、そろそろね、6段とかと当たりたいなっていう。リュートラ2263が600連勝達成、おめでとうございます。なんか上にね、あのバーが出てるんです、バナーバナーっていうのが出てるんで、それ読んでみました。対局開始。はい、ということで次、7303051113、はい、お願いします。はい、で、初手、78000歩になるんですけど、これはもう普通にやっていきますか。へえ、ここで角交換を迫ってくるって感じですか。あれ、今これ取ったの、取ったら、あー、上がっちゃったに、3、4、打ち返されんじゃん、角5号とかに間に合わなかった。今取ったらどうだったの、今どうした、え、何、もうできないですけど、1、2、3、4、ちょっと様子見しますか。相手がどうしてくるのかちょっと様子見をしながら、1、ここもついちゃうか、もうどうせ角取ってくると思うんで、1、お、取ってこない、取ってこないんだったら右玉やっていきましょう。うん、これどうなんだろうな、右玉すると、まあ形的には、5四銀型の三間飛車になってくるとは思うんですけど、まあ、この辺ついておいて、こっちも5七銀型の形にしていきますか。で、角引いた瞬間に4五歩ってつけるんでちょっと嫌じゃないっていう主張なんですけど、これでどうするんだろう。5三角は4四歩取るのか、取ると、ああ、なるほどね、角ぶけてくるのか、まあ、当たり前っちゃ当たり前か。でこれもついといて、で角ぶけに対してどう埋まってやって2四飛車走りますか。でこれも、あ、同角ある、これやべ、1、さすがに切れねえよ、3、4、5、6、7、8、9、これはひどいですね。これ多分3三金跳ねられますね。あそこつくんだ。1、2、1、2、3、これなら歩といて角が慣れるんでよかったですね。まあ、今3三金跳ねられたらどうすればよかったのかな。歩がないから2五歩って角詰ませられないんで、ちょっと今やっちゃった感はあったんですけど、これならなんとかなりそうですね。これはね、3、角どこなんだろう、4、5、6、どうせぶっけてくるんですけど、8、9、まあ、なんか、はい、どうせ3三角、3三角の時に2三馬ってできるのが1、でこれ同馬もあるんですよね。同桂だったら飛車成りがあるんで同飛車しかないんでしょう。6なら取るか。で同飛車に4五桂って跳ねる手があるんで、そうで、それなら左が入るから、これならちょっとだいぶいいですね。まあ、あとはどう指していくかなんですけど、1、角打ちはとりあえず3、角合わせで5、6、7、いや、これでね、同角成り同銀ってやるか同歩ってやるかでだいぶ変わってくるんですよ。1、2、3、同銀ってやると確実に4六歩ついてきて3六飛車走ってきて暴れてくるんで、ちょっと穏便にいきましょう、穏便に。でもう一回角打ってきて、でもう一回角合わせて、これも桂馬を跳ねさせてもらって、で金で受けますか。で角打ってくるんですけど、そこで、まあ、桂跳ねはないから、まあ、金上がりぐらいで受けておいて、であと相手の飛車をどういう形で、3、4、5、まあシンプルにこうですか。ついて同飛車だったら2六角から4四歩同飛車、うーん、どうかな、1、2、3、4、5、6、7、うん、2四から打って、3三角成ってしますか。で飛車取りますか。2六から打って3五、あ、間違えた、2六から打てなかった、1、2、これなんか切られ損ですね。2六から打って3五歩って打って4四飛車に3三竜ってやった、なんか飛車ちょっともったいないですね。これで交換しちゃうのは、まあしょうがないか、うん、
強打ち、まあ、強打ちはとりあえず逃げておきましょうか。5、6、7寄っといて、まあ、歩打ってくるんですけど、まあ、そこで3、3歩って打っとけばとりあえずは景況交換になる、 だけなんでそんなに嫌ではない。1、まあ、ここでね桂跳ねとかすると歩成りでバラしてきて、まあいいか、まあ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 、まあまあ、上部ね手厚くいきましょう。まあこれでどうせ今日は受からないはずなんで歩打ち、角打ち、まあこれはこれ竜引きマンとか6、7、8、まあいいか、まあ一回戻っておきましょうか。まあどっちみち今日は助からないはず。ただちょっと暴れてくる手がちょっと若干怖いんですけど、どこまで暴れてくるかっていうところですね。まあこれ3五桂とか打ってきて、3六銀ってかわしたら角ぶった銀から4七銀って打って3七玉に3六銀なり同玉の局面がどうかっていうのもあるんですが、時間切れ勝ち、はい、時間切れ勝ち、なんかねちょっとね後味悪いですけど、まあ、こんな感じで、まあ、勝てたんでよかったです。はい、ということでね今日はこんな感じで後味悪いな、まあいいか、はい、お願いいたします。ということで、はい、失礼いたします。バイバイ。